こえておりますでしょうか。あほーい、ホロライブ3期生宝生海賊団船長の宝生マリンです。今日はね、何ですか、コラボスルースルー言ってね、全然してくれなかったね、ルルル先生がね来ておりますということで、ね、ぜひ自己紹介の方をしていただいて、あ、よろしいでしょうか、ルルル先生。はじめましてルルルです。今日はどうかよろしくお願いします。はい、ちょっとの萌え声で登場という感じでね。で、今日はね、ルルル先生もね、萌え声ひねり出して来てくれたんでね。そうですね。ちょっとね、何ですか、船長のルルド先生の声真似がね、似てないという意見がね、多々あるんですけど、そうですね、似てなかったです。すいません。似てないですな、あれは。最近声聞いてなかったから、なんか脳内で違う声に置き換わる。なんかもっとさ、なんかこういう感じの声だった記憶があったんだけど。別の女だよ、それ。すいません、別の女と勘違いしてしまいました。なんか船長ちょっと、ちっちゃい、これもしかしてなんか、まあ、なんかね、いろいろバランスがうまくいかない感じで、おいおい、声小さいぞ、もっと声張ってけ。あ、どうだい。このぐらいかな。いいね、いいね、いいね、元気いいかな、大丈夫かな。声出ししようか、声出し。あー、だって地獄の地獄だ。やめろよ、リハーサルの時やらなかったそんなこと。アメンボ赤いな、あいうえお、はい。アメンボ赤いな、あいう。ちょっとリハーサルにないことはしないっていう。あ、なるほど。約束だろ。そうですね。トワさんがね、マミーをいじめないでと言ってるのでね、ちょっとやめます。いじめはやめよう。そうだよ。よくないよ。なんか、じゃあ声ちっちゃくなって、さっきまでもっと元気だったじゃん。何しようらしくなってるの。照れてんのか。ちょっと緊張してて。緊張がね。そう、配信画面見れない。あ、見れない。そう、ちょっとね、照れやなところのある、ね、ルルド先生なので、皆さんね、優しく接してあげてくださいと。はい。うん。お願いします。あ、船長の声がち、船長の声が小さいの？まずい！おめえだよ、だから。すいません。で、ちょっと、マイクの音量上げますんでね。はい。これくらいでしょうかね。うん。そうだね。オッケーオッケー。ルルド先生の声が可愛いという件がね、すごく今触れられてるんですけど、それについてはちょっといかがなお気持ちでございますか？本当ですか？ありがとうございます。あ、嬉しそう、嬉しそうですね。嬉しそう。え？そんなことないですけどね。あ、船長の声真似が似てない。あ、でもルルド先生なんか船長の声真似ができるとか、なんとか。あ、打ち合わせにないことするなってんだろ。やってたじゃん、打ち合わせで、お前。打ち合わせで、ただの雑談の時にやったじゃないか、その。いや、ノリノリでやってたじゃん。3回くらい似てないよって言ってもやり続けてたじゃん。どうしたん？照れてしまった。まあ、後で、後ほどね。後ほど、ね。まだちょっと、早いんじゃないかな。とっておきのやつね。はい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 。あ、じゃあ、さっきやってた、名取さなさんの声は。やめなさいよ、あなた。怒られるから。本当にやめなさいよ。それはずっとダメだって。あ、なるほどね。はい。怒られるので、やめるって。知り合いじゃないからさ、ほら。あ、なるほどね。困った。なんか、ルルド先生は、シーシーが好きだそうで、ね。それもう言っていいのかい？あ、言っていきましょうよ。名前とか出していいのかい？大丈夫、出して。ルルド先生、さっきね、船長が雪山でね、シーシーと。やめなさいよ。どこまで言うんだよ。シーシーとお近づきになりたいんですよね。そんなことないよ。私は別にそんな、近づきたいとかじゃないって言っただろ、さっき。なんかこう、いいなーって。いいなーってね。いいなーみたいな、ニュアンスだったよね。まあそうですね。なんか、でもワンチャンチャンスがあればみたいな。いや、そりゃワンチャンあったら近づきたいだろ。ね、チャンス。当然のことを言うな。あ、そうですね。当然ですよね。アクア先輩がよう見とるということで、何ですかね。あららら、ら、アクア先輩。あ、先輩じゃないんだ。申し訳ございません。アクアちゃんね。はい、アクア先輩はね、シーシーって言ってますね。シーシー？うん。シーシーはね、好きだね。かわいいね。かわいいっすね。かわいいね。緊張するなぁ。なんか手がプルプルしちゃうんだけど。あら、緊張していらっしゃる。緊張するなぁ。ほどいてこう、ちょっとじゃあ。あ、じゃあさっき、ほら、得意だって言ってた、早口言葉。やめなさいってんだ。やってたじゃん、さっき。
なんか早口言葉がね、得意だっていう。なんか滑舌の話になった時に、なんか、やめろってんだ。早口言葉が得意だよっていうことを、ルルド先生が言ってきたんですけど、その、私早口言葉が得意だよっていうセリフがすでにむちゃくちゃ早くちゃったじゃんね。私早口言葉得意だよ。なんてなんてみたいな感じで。まあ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 。いや、君がただ滑舌が悪いだの、なんか。うん、悪口を言ってくるから。いやいや、言ってない。悪口は言ってない。あ、特に私は早口言葉言えますよっていうことを言ったんです。一つお願いしても。ね。得意なやつ。こんな最初から。そうですね、こんななんか、空気を悪くするようなことをしていくかい、うん、え、なんで、え、早口言葉。二人のさ、二人のこう仲良し度とかさ、仲良し度をまずは見せていく。二人が仲いいんだねっていうことをこうアピールしていたいと。あ、なるほどね。ダメかい？そういう話題じゃ。じゃあ、なんですね、こな、ルルニャン、こないだっていうかもう結構前だけど、焼肉おごってくれたよね。だいぶ前だけどね。いや、仲良し感出してこう。いつの話だそれは。めっちゃ前ですね、めっちゃ前。そうだね。おごったね。美味しかったね、もう。うん、美味しかった。あとなんか。何の話したとか覚えてないな。仲良しエピソード。仲良き。仲良きエピソード。ある？え、ないんだけども。尽きた。デッキ尽きたよ。え？ある？あれ？ルル先生、あれ？黙ってる、今考えてんだよ。なんか言ってください。思い出してる、今頑張って。思い出していらっしゃる。ないよ。ないんかよ。あるだろ、なんか。ルド先生といえば、なんかお腹とかのね、表現がとてもね、エッチで上手だっていう、うん、とにかくそれなんですけど。ありがとうございます。なんか、どのように、あ、いいこと、どのように練習されてますかとか、どうですかこれ。練習？いいんじ、これ需要ある質問なのでは。練習？どのような練習？練習って、あんまりしない。いや、よくな、あ、でもあれやる、あの、ポーマニ？あ、はいはい、ポーマニ。あれですね、あの、ポーズマニアックス？ 60 秒とかで、とにかく、ポーズを模写するやつですね。あ、そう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 。それは、やりますかね。結構違いますか、ね、やってるとやっぱ。いや、もう絵は才能なんでね、まあやったところでみたいな。なんでそんな。お、意味ないじゃねえかよ。なんでそんなこと言っちゃう。違う、これは違いますよ。これから心出してる人に言ってるの、なんか自分にこう言い聞かせているというか。え、でもルール先生は練習しても大した効果を得ていない。いや、でも、じゃあそれでも続けていらっしゃる理由は一体何なんですか。え、続けてるって言ってもなんか2ヶ月に1回とかだから。え、そうなの。前話した時毎日やってって言ってもらったっけ。あ、その時は毎日やってたんだね。あ、もうそれ以降やってないよ。あ、なるほど。ちょっと天狗になってしまって。じゃあもうめんどくさいんだよ。あ、めんどくさくなってしまって。なるほどね。うん、変わった？それで画力が落ちるなどありましたか？え、ポーマニをやって？ポーマニをやらなくなって。あー、まあ、でも書かないと落ちるよね。あ、やっぱり。さっき言ってたけどね。そうなんですよね。実際ね、船長も絵を全然最近描いてなくて、久しぶりにね、あの、なんか絵を描くような案件的なものが入ってきて、お。で、絵を描いたら、なんか、うん、画力が著しく低下していて、うん。何描いても、なんか、ありますよね。なんか何描いてもどうにも下手な気分になるっていう時。あー、ありますね。それはね、やっぱこう、調子悪いな、みたいな。でもなんか逆に思うんですけど、なんかそういう時ってもしかして、なんだろう、自分の、こう、審美眼みたいなものがアップしていて。うん。だから、なんかワンランク上？今まで満足していた自分の、絵に満足できなくなったワンランク上の世界に行ったのではないかと。ああ、そうだと思う。適当に返事したね。本当に思ってるそれ。あ、思ってる。あ、思ってる。なるほど。うん。そうだよ。うん。なんか最近ウイママがね、ロリータになったりしたわけなんですけど。うんうん、はいはいはい。知ってらっしゃいます？あ、もちろんご存知ですよ。はい。え、
なんか、そういうロリータ願望とかありますでしょうか？ロリータ願望って何ですかね？ロリータになりたいな、みたいな。あー、ロリータになりたいはないけど。あ、でも、その地獄の萌え声でいらっしゃいますからね。ヒカキンの猫とかになりたい。丸を。そうだね。どっちでもいい。モッコとどっちでもいいからね。はあ、なりたいなあ。一応聞くんですけど、理由とかあります？もう、こんな、スプリームのさ、箱の上で寝れる猫なんかいねえよ。最高だよ。そんなんでいいんですか？なんか、もっと絵を描いていきたいとか、なんかそういうのはもういいんですか？ないです、ないですよ。ないんだ。なるほど。はい。なるほどね。ヒカキンの猫か。なりたいね。なりたいでしょ？ヒカキンの猫？うん。船長は、やっぱいいの？その海賊のコスプレ女のままで終わっていいの？いや、終わる気はねえよ。なんで終わらせてくんだ。終わる気ねえよ。もっと行くよ。船長はちゃんと、ね、船を持って、高見へとね、行きますよ。そうかい？うん。なんで、だから、ヒカキンの猫になるよりも、船長は、ホロライブで頑張っていきたいもん。あ、すごい。もう、模範解答。いいこと言っちゃった？ちょっと。いいこと言っちゃったよ。ありがとうございます。大丈夫？旦那。大丈夫？終盤とかにいた方がよかったんじゃない？感動をこう。そんな感動す、ヒカキンの猫になりたいかどうかの話じゃん、でもこれ。なりたいね。なりたいか。ヒカキンは、何ですか？ルルド先生はヒカキンが好きなんですか？あ、やべ、消しちゃった。ん？なんで？あ、ヒカキンですか？うん。ヒカキン、好きですよ。なんか冷めた感じの君が笑うからそういうなるんだな。好きだって。ああ、船長もね、見ますよ、たまに。うん、私もたまに見ますよ。たまにね。そうだね。あ、なんかやっぱ世界でっていうか、まあキッズたちとか、なんかとにかく受けてるわけじゃないですか、ヒカキンは。そうだね。何がそんな受けてるのかっていうのを、うん、研究しにね、見に行くんですよ。うんうんうん。ちょっとね、でも、難しいね。なかなか分からんというか。なんだろうね。まあ、ヒカキンの話はいいんじゃない？これ、それ以上、なんか広げる？すいません。すいません。やめましょう。ヒカキンの話はやめましょう。ヒカキンの話やめとこうかね。そうですね。なんか、話すことなくならないように適当に、適当にデッキを広げてしまいました。すいません。ルルド先生って萌え声なんすよ。ちょっと船長真似しますね。あ、マリンちゃん。みたいな。こんな感じのね、声だった記憶があったんですけど。意外とちょっと違ったっていう。結構違くない？なんか久々に声聞いたら、あ、ちょっと違ったな、ちょっとって思って。なんか、アニメの1期と2期にめちゃくちゃ間が空いて、久々に演じた時に、声が変わっちゃう声優みたいになっちゃいますね。なんだいその例えは。え、わかんないですか？なんかアニメのさ。いや、わかるけど、ね、いや、でも劣化するってことだろ。船長の知ってるアニメ一期のルル先生はこういう感じの声だったんですよ、うん、でもなんか船長2期見てなくて、ルル先生の2期見てなくて、で3期から見始めたら声変わってたんですよ、うん、ルル先生。まあ、死んだんだろうね。ちょ、なんでそんな、生きとるわ。生きとるわ。やめてください。声優がちょっと交代したのかな？あ、ルルド先生の声優が。まあ、ルルド先生いっぱいいますか。あ、いっぱいいらっしゃる。うん。もう、世界中に影武者が、います。あ、そうなんですね。そうですよ。でも、絵を描いてるのは、ただ一人。でも、絵を描いてるのも複数いる可能性もあるよね。あ、そうなんですね。うん。船長もでも、ルルド先生の影武者になりたいっす。あ、もうぜひ、もう全部君にやらせるぞ。いや、でもその画力が、仕事は。その画力が伝授してもらえるんだったら、なりたいっす。あ、もう伝授か。もう線が下手だからな。うん、なんか、前君にさ、うん、絵をこう、塗りをさ、教えようとしたじゃん。あ、ありましたね。なんか途中でなんか諦めてましたよね。なんか、いや、君が諦めたんだろ。違うって聞くのをやめたじゃん。お前1週間前のことを覚えてないくせに適当言ってんじゃねえぞ。絶対覚えてるから。私マジでめっちゃ覚えてるからね。1週間、まあ1週間、そうだね。1週間
なんだっけ1週間前の、以前の記憶がちょっとないので、ね、うん、そう、ないじゃん、ないじゃん。あ、うん、船長めっちゃ覚えてるかね。あ、当時のことめっちゃ覚えてるよ。船長は、なんだっけな、うん、なんか、あのルル先生にとってプラスになることを何かお手伝いしたんですね。そしたら、お礼にね、うん、色塗りを教えてくれるっていう話ですごく楽しみに待ってたんですね。で、色塗りを教えてくれ始めた。で、船長はいろいろ質問したり、こうですか、こうですかっていう風にやってたら、だんだんね、ルル先生がね、慣れてったんです。だんだんね。慣れてない、慣れて、そんな嫁に印象が悪くなるだろう。ごめんなさいよ。いや、なんかね、だんだんね、なんか、あの、なんか、あ、だからそれは、なんか、わかんない。それだって、もう、いい感じ、あって、いい感じ、みたいな感じで、ね。で最終的には、あ、ダメだよ、あたし、知らんの向いてないわ、みたいなこと言って、知らないわって言ってましたね。まあ、ちょっと記憶があるかもしれない、うん。ほらー、そうでしょうが。まあ、君が多分ちょっと飲み込みが悪かったのかもしれないね。それは、そう、それはそう。それはそうだ。それはそうだね。それはそうだった。確かに、そうだよね、うん、ちょっと理解力に欠けていって、だって難しいんだもん。ルルナ先生の色塗りの話は、ちょっとくしゃみ出るかもしれない。あ、ミュートするな。あ、ねえ、笑ったら止まっちゃったよ。止められてしまいましたと。ミュートするな、じゃない。次に期待だね。次に期待でお願いします。ちょっと牛乳を飲んじゃおうかな。ちょっと、失礼。お、飲んじゃうかい？飲んでおいしょ。音がしないな。いや、しなくない？牛乳飲む音なんて。乗らないだろ、そんなの。ゴキュゴキュ言わないと。あ、ゴキュ出せるかな？ちょっと全力でゴキュって飲んでみるわ、ちょっと。あ、もう、違う、喉の近くにこうマイクを置いて。あ、分かった。じゃあ、喉の近くにマイクを置いて、いくよ。うん。どう？ああ！いや、全力でゴキュって飲んだけど、どうなった？ゴキュって乗ったよ！なった、よしよし、できた。助かる。全力で飲んでみた、今。いいね。フェチな人は喜ぶんじゃないですかね。うん、ねえ、ちょっと、ねえ、どうなんですか、ちょっとこれ、エッチだったもしかして。あ、汚いって言われて、汚いのかよ。綺麗だろ。あ、汚くないよ。こんなもんでしょ。こんなもんでしょ。ちょっと、飲み込むとはね、うん、こんな感じでしょ。え、ちょっと、ね、ルルの先生試しにちょっとやってもらっていいですか。ちょっと恥ずかしいよ。なんでびっくりしてんだ。なんだ。やるよ、じゃあちょっと待ってね。お、来た、来ました。どうすか。いや、鳴ってない、鳴ってない、鳴ってない。全然鳴ってない。わかりますね。ん、うん、呼吸。どうですか。おい、なんかあれみたい、あのさ、みんなが変顔してるプリクラでさ、一人だけさ、プーみたいな顔してるやつみたいな、イラつきがあった今。なんでそんな例えがとっさに出てくるんだい、君は。え、なんかそんな感じなかった今ね。今それだったよ、完全に。ほんと？ブリッコしてんだ。じゃあごめん、出なくて。はい、もういいっすよ。そうやってブリッコしてさ、うん。ずるいよ、船長全力でやったのに。まあまあまあ、そういう時もちょっと喉の調子が悪いな。そうですね、喉の調子が悪いからしょうがないということで。うん、ちょっと調子悪いかも、今日。うん。はい、いいっすよ。可愛いと言われてる。ね、萌え声だと言われていらっしゃる。お、そうかい。先生の喋り方が水曜どうでしょう見終わったんですけど、確かに水曜どうでしょうっぽいわ。何々かいみたいな。お、そうかい、何々するかい。そうだ、なんかに似てる。水曜どうでしょうだ。そうだ、うん、あ、影響を受けていらっしゃる。うん、あ、水曜どうでしょう、すごい好き。あ、なるほど。特に好きなものとかありますか？特に好きなもの？え、企画で？いや、何でも、なんか何が、これが特に笑ったみたいな。全部面白いよね。あ、全部。なんだろう。なんかさ、あれ、マイケル・ジャクソンのさ、真似みたいなあったよね。え、そうなの？ごめん、全部見てないんだ。あ、なるほど。なんかね、歌のね、真似をね、なんだっけ、大泉洋が、真似するんですよ、マイケル・ジャクソンの歌の。どんなだったっけあれ、どんなだったっけ、なんか、あ、そう、マインザミラー。そう、マインザミラー。どんなだっけ、思い出せ、マインザミラー。ねえ、知らない、
超テンション上がってるね。ねるにゃねる。ま、知らん？前、わかんない。なんか、どうだったっけ？なんか、あ、ポーってやつ。あてか、あてか、なんてか、ポーってやつ。知らん？通じてない。やめましょうね。ちょっと、わかんない話はやめようね。うん。いや、めっちゃ全力でやるじゃん。いや、伝えたくて。いや、聞けば思い出せるために。あ、そうそうそう。思い出すかなと思って、船長が出てきましたが。ね。温度差がすごい、ね。ちょっと、恥ずかしさが、立ち込めている。ね。でも、全部面白い。全部好きだよ。でも、サイコロとか好きかな。なんか、旅行行った気分になるね。あの、なんか、ありましたよね。なんか、絵はがきの場所に行くやつとか。あ、絵はがきの旅も好き。あったあった。せっちゃんもちょくちょくね、見たんで。全部は見てないですけど。私も全部は見れてない。多いもんな。数がね。ちなみに、しゃべりは実際問題、影響を受けていらっしゃるんですか？え、わかんない。あ、なるほど。ごめん。じゃ、ちょっと可愛い感じで喋ろうかな。喋るかな。可愛いじゃない。どうですか？可愛い可愛い。それ可愛いっすよ。お、いいね。じゃ、その路線で。これ。地獄の萌え声でやっていきましょう。地獄の萌え声って言うな。可愛いでしょ？いや、可愛すぎ地獄みたいな感じで。ああ。じゃあちょっと、君もやってよ。え、地獄の萌え声？うん。マリンちゃんだお。お、ぽよよ。あ、ぽよよ。かわいさんが可愛すぎって言ってるお。ありがとう、トマちゃん。ぷにゅ。ルー先生、どうしちゃったんですか？あ、ごめん。なに？あ、なんかシーンって なってましたけど。あ、聞いてたよ。あ、聞いてた。かわいいね。なるほど。うん。かわいい。思ってないだろ。お前、サッカー適当に。適当なことばっか。思ってないだろ。マリンちゃんはやっぱり。5歳だよね。5歳だよ。ルルド先生がね、ツイッターのトレンドに載っているそうです。なんで？すごい声が。ちょっと見てみ？あ、ぜひ。あ、載ってないよ。あ、載ってない。あ、これはもしかして、嘘情報。嘘だよ。踊らされてしまいましたね。踊らされたね。うん。ちなみに、難しい。載っていたらどうでしたか？ちょっと嬉しいね。皆さん、ルル先生をぜひとね、ぜひとも。いや、そういうことじゃない。載せてあげて。自然と載ったなら、うん。あ、そうですね。それは光栄ですね。やっぱ、載ったことないのでね。あ、そうなんですか？乗ったことない。いや、ないよ。いや、皆さん、あ、君はよく乗ってるもんね。もう、トレンドなんかもう、へだよね。あ、そんなこと、そんな、何そういうさ。そんなことないじゃん。そうかい？あ、ぜひ、あの、自然な感じでルルド先生をトレンドに。あ、今、20位だそうです。20位。あ、20位か。20、これ20位って、見れる？なんか公式のやつ使ってんだっけ。なるほどね。あ、ルル先生、ちょっと20位程度ではあまりはしゃげないそうなので。ぜひもうちょっと上に。こんなこと言ってないだろ。もうちょっと上に行った時に報告していただいてもよろしいでしょうか。そんなこと言ってませんよ。そうですね。嬉しい。ありがとうございます。ああ。ああは何ですか、それ。ああは何ですか。ごめん、なんもない。なんもない。そのいちいち突っ込まなくていいよ。いやね、もう、虚無なんで。恥ずかしいでしょ？いや、やっぱちょっと虚無の時は、とりあえず何でも拾っとけという感じで。そうだね。うん。とりあえずこう、場を繋いで。そう、場を繋ぐためにね、とにかく何でも拾ってしまえ、みたいな、うん。そうだね。そうですね。あ、ルル先生、なんかトレンドがね、13位まで来ているそうなんですけど。お、え、マジで？ちょっと見ていい？お、はしゃいでいらっしゃる。喜んでいらっしゃる。入ってないな。あ、はい。え、はい。ないな。おと、ツイッターが違うのかね。あれなんか。入ってない。あれ入ってない。ちょっとトイレ行っていい？ああ、なんで急に。いや、さっき言ってなかった配信前に。これちょっとお水を、
さっきガブ飲みしたから。あ、なるほどね。これとか言って、すいません、とか言って絶対トイレでトレンド今ないにあるチェックしに行くやつだこれ。違う違う、ちょっと今流れが悪かった今。ああ、なるほど。じゃあいいよ、我慢するから。あ、なるほど。いいよ、行かないよ。いいっすね、じゃあおしっこ我慢大会開催ということで。うん、ちょっとお水取ってくるわ。あ、とか言ってトイレに。あ、行かない行かない、お水ちょっとなくて今。ほら、ちょっと音聞いて。もうこれしかない。そうですね、あんまりない感じの音。うん、とお水欲しいな。そうですね、行ってくるわ。うん、行ってらっしゃい。あ、行っちゃったんかな。皆さん、どうですか、ちょっとこのルルド先生の空気、つかめてきましたでしょうか。いやね、船長ね、ルルド先生と普段なんか裏で話したりするときはね、もっとルルド先生マジで、今の5億倍くらい虚無なんで、なんか今日ね、一生懸命喋っていらっしゃるのを感じます。うん。ね。かわいい、そう、かわいいですよね。萌え声なのは、昔から相変わらずという感じですね。はい。あ、帰ってきましたね。戻りました。トレンドチェックしましたか？してないよ。してない。うん。トレンドさ、なんか、入ってないんだよね。チェックしてらっしゃる。してんじゃねえか。チェックはしてるんだけど、うんうん。トレンド、うん。なんか、トレンド、うん、って、な、うん、更新してもなんかこう、うん、変わんない。あ、皆さん、なんか、どうなんすかね？入っていらっしゃいますか？入ってる、嘘なんじゃない？いいよ、もうトレンド反射。やめよう、もう。そうですね、あんまトレンドのこと。トレンドに入ってなくても私は私だから。そう、そう、そういうこと。そういうこと。そうだね。うん。あ、今トレンド10位。トレンド10位だそうです。ほんと？あ、ルルド先生、ガチ恋勢なんですけど、先生の V デビューはいつですか？というね、赤スパチャが飛んでおります。赤スパチャ？いくらですか？ 1 万円ですね。1万円か。なんだよ、マジなんだよ。いいだろ、1万円。高いぞ、1万円。V デビューはしないよ。はぁ、あ。しない。しない。やっぱ面白いこと言えないしね。いや、面白いですけどね。その、喋りが水曜どうでしょうのあたりはもうすでに面白い。船長も水曜どうでしょう見よう。そんで。あ、面白いよ。そう、水曜どうでしょうで、デッキを構築するわ、ちょっと。水曜どうでしょうってね。そう、水曜どうでしょう。名言とかをこう放送で使っていきましょうよ。なんかあります？水曜どうでしょうの名言。え、なんだろう。鹿でしたとか。それ名言っていう。どのタイミング使えばいいんだよ、その。それをさ。使うタイミングがないよ、それ。鹿でした。鹿でした、名言だよ。いや、名言。だとしてもだよ。え、使うタイミングがないじゃん、うん、それを。いつ言う、それを、いつ。マインクラフトの時とか？マインクラフトで、鹿でした。鹿いる？え、いたっけ、マインクラフト。あれ、牛か、牛か？鹿でした。いないだろ、鹿。ちょ、くしゃみでそう。あ、水するな。出た。あ、助かるくしゃみ、助かる。はぁ、すっきり。かわいい。もういいっすよ、そんなに言っていただかなくて。嘘っぽい。嘘っぽいっすよ、あなたの。そんなことないよ。そんなことない。うん。先生のくしゃみくださいということですけど。あ、いいですよ。あ、いきますよ。はくちゃ。どうですか？イラ、かわいい。今、イラつきがありました。ちょっと先生、イラッとしてしまいましたね。いやー、君にイラつかれたもう終わりだよ。どういうことだよ。どういう意味だよ。どう？コメントは。コメント、あ、めちゃ、かわいい、あざとい。お。はぁはぁ。くしゃみ助かる。うん、かわいい。スーパーチャットも飛んでいる。おぉ！いくら？これは200円と250円ですね。おー。ね、テンションさ、上がんないでよ。いいだろ。ありがとうございます。そうそうそう、それが正解。うん、私にもね、テンパ入る予定だから。え、そうなんすか？入らないんですか？うん、入れる予定はないっすね。なんだー、うん。そうですね、特に。入れようかな。なんだー。入らないのかー。
うん、入れないですね。残念だけど。残念だ。欲しかった、もしかして。うん、いいよ。マリンちゃんね、やっぱボロ屋に住んでっからね。いや、ボロ屋に住んでたらちょっと昔の話でね、船長もう引っ越したんで。もうボロ屋じゃないの？そうですね、もうボロではないですね。そうなんだ。そんなに、お、なんと赤スパも飛んでいますね。おっと、いくら？1万円ですね、こちらはね。あ、1万円ありがとうございます。こちらで船長が取らせていただきますんで、あの、ルルン先生にはちょっと関係ない感じで。あ、テンパーはもらえないと。そうですね、あげない感じで。うん、トレンド入ってるじゃない。なんで気にしてんじゃねえか。ま、見てんの。定期で見てんね。ごめんごめん、今ちょっとあの、お水を飲む瞬間だけ、うん、ツイッターをちょっと。なるほどね。トレンドに入っていますよ。人生で初めて。あ、人生で初めて。めちゃくちゃ喜んでる。嬉しい。うわーい、やったー。トレ、どうやってトレンドに入れたんだろう。どう、トレンドってさ、なんだろう、ルルド先生っていっぱいつぶやいたってこと？どうやって？そうじゃないのかな。だってルルド先生をトレンドにぶち込んだんですか？ボット会？ボット会？誰かがこう、うん、ボットでダダダダダッダダダダダとね、こうツイートをしてこうトレンドに入れちゃったとか。悲しいね、そうだったら。まあ、いや、私は信じてるよ。後でエゴサしましょう。エゴサつぶやいてくれた。エゴサしちゃうか。いっぱいつぶやかれてる、きっと。ルルの先生、可愛いって言われるのとか嬉しいっすか？あ、うーんなんだ。ここまで。あ、そこまでなんだ。照れちゃう。あ、もう、ありがとう、みたいな。あ、いや、可愛いって言われてもなんか、返す言葉がないね。あー、そういうこと？なんて返したらいいかわかんなくない？可愛いって言われたら？ありがとうございます。え？マリンちゃん、そんな可愛いかな？わかんないけどさ。可愛いかな？マリンちゃん、可愛くない別に。あれ？ルー先生。いなくなってしまわれた。なんかもう女の子の話しない？女の子の話？うん。どんな？なんか最近女の子にされて、キュンってきちゃったことを教えてよ。はい、女の子にされてキュンってきたことか。されたこと。キュンってきたことか。あ、フレアのショタボ？あー、フレアちゃんのショタボ。ショタボ、うん、なんか、なんて言ってほしいのみたいな感じだった。あー、メスになっちゃった。ちょっとメスの部分がね、出ちゃいましたね、船長も。あー、船長もやっぱメスか。船長はでも実際ね、メスですよ、やっぱり。そうだね。かわいい。なんか、ルルの先生ね、せんちゃんのことメスガキって言ってたんですよ。なんか、メスガキって言ったら、なんかね、違うんだよね。まあ、自分的には。自分的にはっていうか、世間一般の評価がね、ちょっとメスガキではない。ガキではないだろうみたいな扱いなんで。ああ、なに、メス？メス？ちょ、味気ないなぁ、なんか。なんか、もう一個欲しいね。いや、メスの部分というか、そのガキの部分が何かちょっと違くないですか、うんうん、と言われがちな。ガキじゃないか。あ、もしかして、ルルド先生的には船長ってガキ？でもなんか、キッズっぽい。キッズ？元気じゃん？あ、じゃあ今日からちょっとキッズの。小学生みたいな。小学生のキッズみたいな感じでやってこうっと。かわいい。かわいいでしょ？キュンキュンきちゃうな。思ってねえだろ、絶対。思ってるよ。かわいいなぁ。うわぁ、かわいい。ねえ、煽りか。煽りか。何歳かな？ 5 歳。あ、マリン5歳なの。年齢言えるの。偉いねー。偉いよ。
何食べるの？牛乳飲んじゃう？お、音聞かせてくれるかな？おお、いただきました。うん、先生はね、自分がツイッターのトレンドに乗ってちょっとはしゃいでいましたけど。お、はしゃいでましたね。はしゃいでましたね。わぁ。な、1位とか目指したいっすか、やっぱ。いや、1位はちょっとおこがましいよ。なるほど。私ごときがさ、そんな、いいなんて取った日にはもう、うん。やばいよ。やばい。殺されるよ。殺されはしない。なんかついたね。ルルドセ、あ、そう、あの、最初の頃に、ね、そんなどうでもいい話やめようみたいな感じで、やめたどうでもいい話なんですけど、うんうん、好きな食べ物の話とかしますか？あ、そうだね。いよいよ、何好き？いよいよ決まってきた。船長はね、揚げ物、ポテトとか、あとはお菓子とか、はいはいはい、ジャンクフードとかが好きですね。ジャンクはいいよね。なんか体に悪いものの方が美味しいよね。実際さ。なんか船長思うんですけど、これ宇宙人の策略の可能性があるなど。うん、は？ごめんごめんごめん。つい骨が。冷たい。え、そんな、そんな、え、どうしたの？だから、要するに、うんうん、宇宙人が、ね、うんうんうん、我々を、まあ、管理してる前提の話なんですけど、おぉ。その上で、やっぱり、何、うんうん、ですか、我々の健康を崩すために、そもそも、食事っていうこと自体が、うんうんうん。体には毒なんですね、我々。いや、もうきっとそうに違いないよ。そう。間違いないと思う。で、そんな中、うんね、ま、なんか体にいいものをまずく感じたり、うんうん、その体に悪いものを美味しく感じたりするっていうのはね、宇宙人の策略なんです、うんうん、その我々がなるべく長生きしないようにですよね、うん、あ、いや絶対そうだと思うよ。うん、なんかそんな教科書とかに書いてあって話を一生懸命合わせてくる。え、違うです。これね、あ、なんか船長見たんですよ、昔。あの、インターネット、うん、なんか都市伝説とか好きだった頃に、うん。なんか宇宙人と出会った人のスレがあって、うんうん、うんうんうん。それを読んで結構、ね、納得して、確かにその説は濃厚だなと思って。ほう。食事は毒っていうね。違いないね。本当に思ってる？思ってるよ。うん。ね。違いないよ。いや、いいっすよ、ルル先生。あの、気使っていただかなくて、いつもみたいに、もっと辛辣なことを言ってもいいっすよ。ほんとに？うん。そんないつもひどいこと言ってないでしょ？いや、結構、いつも口悪いですけどね。そんなことないよ。やめて、印象操作を。印象が悪くなるだろ？いや、別に、そんな、口悪いけど、なんだろう、うん、その、声の可愛さで、マイルドにごまかせてるって感じ。あー。いい意味で。まあ、この声でこう、すべてをごまかして生きてきたという、そうですね、そういうこと？可愛さでね、許されてきた女ですからね。そんなこともないけどね。え、先生、あれ、ルル先生、可愛くなかったら許さないからね、もう。え、じゃあ私、の声があんまり好きじゃなかった時の対応してよ。対応？いや、すでにね、うん、もう、この時点で、もうすでにルル先生をね、ね、うん、あの、うん、スコップで殴り倒して、もう埋めてますね、地面に。あ、もう殺すまで行く。もう殺してますね、普通に。ああ、うん。ちょっと、申し訳ないことしちゃったね。可愛いから、この対応してるのであって、喋るの怖くなってきちゃったよ。どうしよう。怖いよ、喋るの。これは、かわいくなかったな。いや、マリンちゃんのこと、すごい好きだよ、私は。あ、センちゃんも好きですよ、もちろん。うん。うん。もし、でも、これでかわいくなかったら、なんすか、うん、まあ、2、3年前くらいに、ね、ドンキで撲殺してますね、普通に。あ、もうそんなに前からそうですね、そんなに前から。そっか。うん。最近船長が、なんていうか、パンチ
パンチしたいランキングナンバーワンに今君臨してる女性がいるんですけど、うん、ルー先生ではなく、ね、うん、あの姫森ルーナさんって言うんですけど、なんでよ、可愛いだろ。いや、可愛すぎてもうパンチしちゃいたくなっちゃって。いや、ちょっと解釈違い。いや、船長はパンチするね、絶対にする。ダメだよ。え、なんかこの間死んじゃうよ。ビンタでも死んじゃうから。死なない死なない死なない。なーいたーなーってなる。うん。あ、ちょっと似てる。かわいい。え、船長は、あの、ルナさんの配信をね、この間見に行ったらね、見に行ったらなんか、うん、あの、すごい、なんか、赤ちゃんが眠るときみたいな BGM、なんか、てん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 みたいな、BGM が流れてて、なんか、オルゴールみたいな曲が流れてて、てんてんてんって感じの曲の中、ね、ルーナさんが、あ、お菓子おいしいなら、って言いながら、バリボリバリボリってお菓子食べながら、なあ、お菓子おいしいなら、チューチューチューってなんかチューチューしてて、あ、もうこれはもう、はい、パンチって感じで。かわいいじゃん。パンチ決定です。もうやめなさい、かわいいでしょ。で、この間チャットがね、来て、うん、ルーナさんからチャットが来て、うんうん、ね、船長仲良くしてほしいならって来てたのでね、はいはい、船長はルーナさんを絶対パンチしたいんですってことを言ったらね、うん、してほしいならって言ってました。あ、心が広いなやっぱ何でも許してくれるね。かわいすぎるとさ、ちょっとさ、もう、うーんってなんで、あーってなんない？可愛すぎて、うっ！うん！バシン！ビンタみたいな。なんない、なんない。なるほど。君、おかしいかと？あ、せんちょ、おかしい。ルシアとかも同じで、結構、ね、ビンタしたい感じの。やっぱ、可愛すぎるって罪ですよ、やっぱ。ビンタしたいもん。あ、ルシアちゃんね。ルシアちゃん仲いいよね。そうそう、ルシアもね、ビンタしたい。なんか付き合ってるんですか？そういうわけじゃなく？付き合ってたはずなんですけど、ちょっと寝取られちゃって。え、誰に？フレアに。あー、まあ。うん。しょうがないね。しょうがない、そうですね。包容力とかがありそうだものね。船長もね、あるんですよ、包容力は。なんか、喋ってる時とか、うん、の話題に出してくるよね。フレアさんの。どういうこと？フレアがさ、話聞いてくれてさ。それ船長の真似。あ、そうです、そうですよ。似ていない。フレアはさ、うん、こんな感じでなんか言ってるよ。まあ、フレアはね、ほんと話聞いてくれるんで、ほんとに。うん。まあ、でもそうだよな。フレアはね、ほんとに、なんかメンタルケアしてくれるからみんな好きになっちゃうんだよね。いや、メンタルケアを担当してくれるのはね、でかいよ。そうなんですよ。好きになっちゃう。そうよ。だからめっちゃね、もう、うん、いろんな女を落としまくってっから、フレアは今。いいなぁ。いいっすか。私もそうなりたい、早くね。どうなりたいの？モテたいね。あ、モテたい。女に。うん。女の子に、そんな、モテることなんてあんまないじゃん？まあ、そうですね。確かに。モテたい。船長の真似似てないですね、しかし。似てるよ。いや、似てない。アホーい。え、それは似てないじゃないですか。あ、アホーい。こんなんだ。いや、似てない。自分的には似てる、と思われてる。でもこんな感じだな、イントネーションとかさ。うん。いや、雰囲気。いや、可愛すぎて似てないという意見も。お、そうですか？なんまんざらでもね、感じのさ。いやいや、それちょっと、それ、その言い方だとちょっと、まるでなんかね、船長が可愛くないみたいだから、それはやめた方がいいコメントですね。うん、可愛いよね、船長はね。まあ、普通に可愛いかな、普通に。もう大好き。思ってんのか、かわいい。思ってないだろう、絶対。あ、思ってるよ。何信じてくれないんだよ。いや、雑なんだもん、だって。いや、そんなね。いや、私は君の一番になりたいよ。あ、そうなの？でもな、そんなことはだってね、一番にはしてくれないわけだろ、うん、君はさ。そうですね、別にルルル先生一番になることは特にないですね。
そう。だからもう私も嫌いだよ。嫌いまで行く？私を好きになってくれないの、いらないよ。好きなのは好きじゃん。ほんと？好きなのは好きじゃん。じゃあ何番目くらい？何番目？え？何番目だろう。え、何ランキングで？何ランキング？え？マリンに優しいランキング。優しいランキング？あ、優しいランキングだったら、もうめっちゃ下だね。めっちゃ下。んー、絵が描ける友達ランキングは？あ、絵が描ける友達、あ、それは高いわ。あ、でも難しい。ウイママとか玉木くんもいるからな。あ、そっか。あ、じゃあ、うん。こう、VTuber 的なことを、はい。してない、絵の友達の中だと、うん、1位ですね、それは。あ、いただきましたー。やったー。むちゃくちゃ絞っていく。いや、嬉しいね。初めて君の一番になったよ。あ、そんなんでも嬉しいんだ。嬉しい、嬉しい。ちょろめすすぎる、それは。ちょろめすだよ。今さら？いや、そうですね。確かに。最初からちょろめすだった。うん。何回ね、ちょろいな、君はって、バカにされてきたことか。そんな言われる？それ。え、君結構言うでしょ？なんか、ちょろーみたいな。ちょろいなとは思ってたけど。言うよ、口に出してる。出ちゃってたから、ちょっと言わないようにしてたつもりが、うん、いやいや、全然何回も言われたことあります。出ちゃってた。ちょろい女だなーって。皆さんね、ルル先生、ちょろいので。ちょろいですよ。今日はね、その学びを得て帰ってってください、皆さん。紐募集中。紐募集中？もうなんか家事とかもすべてやってほしい。なるほどね。ルルの先生は絵を描くって感じですか？まあ、まあ、頑張るときは。なるほどね。うん、頑張るときは頑張るよ。え、じゃあ、何ですか？何ですか？その男性サイドはお金を稼がなくても、オッケーですか？全然いいよ、うん、なんと、いや、これはもうガチ恋急増では。お、これ完全にね、これルル先生と結婚したいと思っている方が今たくさんいらっしゃるのでは。結婚はいいや。あ、結婚はいい。なるほど。うん、なるほどね。家事をやってほしいと。うん、そうそうそう。ルル先生の家の家事をやれば、ね、性別不問。性別不問で、なんとめっちゃ、いっぱいいんじゃん。いっぱいいる、いっぱいいる。元執事でした。紐にしてください。マジかよ。元執事が。執事かー。ちょっと PT 高いね、それは。何 ?PT? 10ポイント。PT って何？ポイント制だから。あ、なるほど。ポイント制。うん。元執事ってすげえ。ほんとか？ほんとだよ。めっちゃいっぱいいんじゃん。毎日カップ麺作りますっていうことですけど、いかがですか、そういうのは。カップ麺はいいかな。あ、カップ麺は、まあ、やっぱ手作りご飯が欲しいね。好物ってあります？好物？え、でも結構何でも食べる、私は。なんかね、よくね、うんうんうん、なんか、野菜嫌いと勝手に勘違いされることがあるんだけど。はいはい、あー、嫌いそう。全然野菜は好きだし、うん、食べるし。そうなんだ。なんか子供っぽく感じるんですよね。うん、なんでだろうね。声じゃないですか、普通に。声と態度。声かい？うん、態度かい、うん、そんなに、何幼いなんか。まあ、そりゃ14歳だから。あ、そうでした。そういう話したんですよ、今ね。年相応だよ。14歳ということでね。みんなアピールいっぱいしていらっしゃる。ね、やった。候補がね。うん、やっぱ、大いに越したことはないよ。制作進行でスケジュールも管理しますってことですけど、どうですか？あ、それは20ポイントだな。お、なんと、執事よりポイントが高い。うん、まあ、執事はね、なんか、うん、いいや。あれ、急に、急に執事の。こう、経験を踏んでいくうちにみんな執事っぽいスキルは身につけてくれる、じゃないですか？確かに、それはそうですね。みんないずれ執事になっていくと。うん。メイドもね。メイドはいいですよ。最高。メイドは、あ、女が最高と。まあまあ、できたらね、女の子がいいね。
まあ楽ですからね、女性だと。なんかボディータッチとかしないからさ、ボディ触んないからこう、女の子なってくんないかな。なんかモデルとかにもなってほしいね。ああ、絵のモデル。うん、やっぱ女の子だとそこもカバーしてくるから。確かに女の子はかなり PT が高い。あ、もう100だそうで。そりゃ高いわ。あ、腕が疲れた、マジで手が痛い。でもなんかね、内臓が痛いよ。内臓こんな喋ることないものだって。そうですね、基本的にね、ルルド先生は割と喋んないですからね。そうだね。うん、今日はもう本当に通話繋いだ瞬間から一生懸命ベラベラ喋ってるからね。頑張る、今日はだからもう最初から鳴らしておこうと思って。そう、その結果喋りが大泉洋になっちゃってますけど頑張ろうと思って、うん、今日は。いや、めちゃ頑張ってらっしゃいますよ。だっていつもと全然違うもん。うん、今日はこう、いつもはもう赤ちゃんなの。うん、今日はね。うん、うん、今日は本気ですね。今日は本気だよ。大泉洋なんだよな、だから喋り方ね。大泉洋こんなんじゃないでしょ。え、そんな感じじゃん。ロリボの大泉洋、いいっすね。そのルース先生、でもその大泉洋キャラやっていきましょうよ、これから。何、大泉洋やだよ。やもじゃもじゃ、他にないですよ。だって喋りが大泉洋っぽいっていう萌え声っていうのはかなり珍しい。なんていうの、アドなんていうの、とにかくすごい。え、ん、え、ん。やばい、会話ができなくなってきました、いよいよ。水曜どうでしょう、やりましょう一緒に。え旅行に行くってこと。そう、その大泉洋みたいな喋りで旅行に行く。そしたらそれ水曜どうでしょうですよね。だってそれ水曜どうでしょうでよくない。そうですね、我々がしなくても ね、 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 噛み合わないなぁ。噛み合いませんね、ちょっと。ね、我々ちょっとこれ相性悪いわ。コンビ解散っすね、ちょっと。ね、ダメだよ。ダメですね。ちょ、ルルド先生のこのノリがね、つかめてないって。お、なんかあれだよ、違うんだって。いつもと違うんだもんだって、なんか配信を意識しすぎて、なんか大泉洋になっちゃってんだもん。なんかちょっと頑張って声張ってるかかもしんない。うん、なんかいつもと違うからさ、こちらもタジタジだよ。そんな急にキャラ変されたらね。いいよ、だからこんな感じ、もういいよ、陰キャで喋るから。いやいや、いいね、陰キャで。いや、大泉洋の方がいいっす。返せって、もう体力ないんだって。外行きのね、ルルの先生が出てますね。もうダメだ、だってさ、うん、ちゃんとし、こ、普段の感じで喋ったら、もう、クソつまらない感じになっちゃうからさ。あ、それでちゃんとね、配信を盛り上げるために一生懸命追い出す。頑張って、君もだって違うよ、普通に喋ってる時とさ。それは、高いもんだって。それは配信だからね、それはそうじゃん。そう。それもいつも合わしてるんだって。なるほどね、うん。その結果、二人が、無理に、ボカーね、よかれと思ってっていう、この、大泉洋っぽい。ちょ、それ、ボカーよかれと思ってね。ルル先生は船長のどういうとこが好きですか？顔？顔。なるほど。内面、うん、体も好きだ。体も好き。なるほど。会見のことしか、現状ないと。いや、性格も好きだよ。なんかこう、うんやっぱ魅力的な女性だよね。なんか思ってなさそうな。いや、思ってるよ。てなんかすごい、うん、やっぱ、うん、緩急が激しいね。なんかこう一緒にいて飽きない。あー、なるほど。うん、そ
ますね。これからもね、一緒にいたいですね。ね、あとやっぱめちゃくちゃ気が利くよね。あ、そうですか？気が利くかな。いや、めちゃくちゃ気が利くよ。どういった時に？やばい、くしゃみでしょ。難しい。あ、止まった。くしゃみ止まっちゃいました。なんか今日めちゃくしゃみ止まるね。なんすかね、なんか、こう、ルルド先生の、テンポに合わせてるとね、止まるんすよ、くしゃみが。あ、おー、嬉しいな。嬉しい。お前適当に喋ってんね。嬉しいか。そんなことないよ。そういうことないですよね。考えた結果の発言ですからね。やっぱり、ルルド先生には、到底、叶えません。この、圧倒的画力。もう、靴舐めろじゃ。どうしたんすか、いきなり。靴舐めろって言ってんの。靴舐めろっつってんのと。どうしよう、なんかいきなり出てきましたね、なんか。あ、ごめん。ちょっと S が。ルルド節出てきましたね。S が出てきちゃった今。2時間経ってようやく出てきました、ルルド節の部分が。やめろよ、普段からそんなこと言ってると思われるでしょ。いや、そんな感じじゃん、普段。いや、言ってないよ。そんないじめてないでしょ、君のこと。いや、もっと可愛がってあげてるじゃない。そうですね。大好きだよ。私、君が一番だよ。え、一番なの？船長？一番。何ランキングそれ？もう、世界ランキング。え、世界ランキングで一番なの？一番だよ。え、そんな好きだったの船長のこと？好きだよ。え、もう書いたろ？書いても、え、CC より？そんな好きだったんだ。知らんかったわ。大好きだよ。え、どういうとこ？もう放送も全部見てるよ。それは嘘じゃん。それは嘘だけど。やばい、息を吐くように嘘をつくから、騙されちゃいけない。そんなことないよ。嘘なんかついたことないよ。騙されんぞ、もう。もう騙されません。ルルドに、騙されない。ちょっと、じゃあ今から、じゃあ、下ネタじゃない話をしよう。下ネタじゃない話をします。ですね、船長、今日は本当は絵を描くはずだったんですよね。でも間に合いませんでした。なんで間に合わなかったかって言ったらね、あの絵のね、まあ近々出てくるんだけど、まあ、とある案件の絵を描いてまして、何の案件かはまだ一旦秘密ね。でも近々出てきます。で、そのまあホロメンの絵を描いてるんですけど、そのね、ラフがね、うまくいかなくて、というのもね、そのホロメンの衣装が、あの普通の衣装じゃなく、船長にデザインが任せられてしまってね、いや無理って思って、衣装デザインは無理って思って、っていうのも船長っちゅうのはね、もう半年に1回しか服を買わないし、もう高校生の時まで親の選んだね、服とパンツをね、着ていたんです。無理なんです、衣装のデザインは。で、もうどうしようって思って、もう全然ピンとこなくて、このままじゃマジで間に合わん、どうしようってね、落ち込んでいたらね、なんとね、あのルルド先生がですね、私たち友達じゃん。ちょっと似てないな、ちょっと。私たち友達じゃんと言ってね、手を貸してくれてね、衣装を一緒に考えてくれるとね、言ってくれたんですよ。なんかこういうブーツはどうみたいな感じでね、提案してくれて、いやもうさ、ファッションリーダーよ、もうすげえよ、ルルド。コラボして、いや、したいよコラボ。でもなんかね、ルルド先生もね、あんまり表に出たがらないタイプのね、女なんですよ。コラボしたい、呼びたい、船長も。またおしゃべり、ルルドの良さをね、あんなに萌え声なのになぜか喋り方が、なんか水曜どうでしょうみたいな喋り方なんだけど、そんなところまでね、可愛いルルドをね、もっとね、布教したいんですけどね、表に出たがらないんですよね。
今どっちろ、いや絶対嫌。いやワンちゃんもしかして、ワンちゃんもしかしてルルニャス。ちょっとチャットを送ってみてね。まずジャブから。まずジャブから。今見て、あルニャス。うちら親友じゃん。とつっていいか。ルルニャス、配信まで見てくれてんのか。これも親友やで。いいけど何しゃべ、お、任せろ。えいって、ちょっととつってくるわ今から。ちょっと待ってね、ヘッドホンつけて。うん、じゃあちょっとね、このかわいいかわいいねルルドをね、こう世界に広めるために今からねとつっていこうと思います。あ、緊張してきた。あ、うん、あ、ル、もしもしもし、もしもし、お、もしもし。かわいいね。ルルド、かわいいよ、ルルド。あ、久しぶりだね、なんか。緊張してきちゃった。久しぶりえ、待って、すごいかわいい。好きだよ、ルルド。ルルド？あれ？もしもし、ルル。なんか、なんかちょっと、なんか、あれ反応なんか鈍い。あ、ちょっと、音がプツプツか？あ、え？音、お？声プツプツやで、ルルド先生。え、マジで？設定をさ、一緒に見直そうよ、ちょっと。任せろって。え、ほんとに？嘘でしょ？設定見直そう？ちょっと、見てやるから、船長が。任せろって。え？見てやるから。わかった。謎の彼氏ムーブ。じゃあ、ちょっとユーザー設定をね、開いてもらって。はい。かわいい。もう返事もかわいいな、返事も。音声ビデオ。え、これ、何？え、入力感度のさ、バーをさ、これ左にしたらいいの？入力、ちょっと待ってよ。音声、ちょっと先に行くのやめて。音声ビデオの、入力感度は、あのさ、右上にさ、なんかバーあるじゃん。これをさ、バツに進んだわ。あ、バツにした。でね、このね、下がね、大事。下が大事なんだわな。下の方に、ノイズ抑制とかあんだわ。これをね、ノイズ抑制。これ切らなあかんのだわ。あ、ついてた。あ、ノイズ抑制まず切るじゃん。ま、この下もあるんだわな。はい。まだあるで。この下にエコー除去とノイズ制限あるから、これも切るんだな。あ、これも切んの？これも切んの。切った。あのさーって。で、あの音量調整の自動化も切るんだな。うん。あ、自動化も切んの？これも切るんだ。分かった。で、その下の減衰もゼロにするんだな。あ、分かった。全部できた？できた。あ、なんと。いやー、すごい。え、どう？いいよいいよ。え、全然プツプツがなくなった。え、私、ディスコード一生、今までこれで生きてきてた。え、多分ね、絶対ね、あの、相手の人ね、うん、なんか、今、なんて言ったか聞き取れなかったけど、まあいいやって思って、何回か多分ね、うん、ルルニャンがなんか言ったのに、向こうが、あはは、みたいな感じで終わったことない？ある。聞き取ってもらえてない、それ、多分。ある。めっちゃ心当たりある。あるでしょ。いや、かわいいな。ルルにはかわいい。かわいい。ありがとう。ずっと知らんかった。いや、よかった。解決して。うん、これからもさ。本人だ。いや、これからもさ、お互い助け合って生きてこうよ。そうだね。私たちずっともだよね。一緒に暮らすか、ルルだ。それちょっと。あ、そうだよね。あ、やっぱ、うん、パーソナルスペースってあるもんね。あ、そうそうそう。ちょっと可愛さをね、うん、ルルド先生の可愛さをちょっと布教しようと思って今呼んだから。うん。でも、ルルド先生は前はね、先生とコラボとかしてくれたけど、最近めっきりさ、うん、表にさ、出たがらなくなってしまったじゃないですか。え、そうそうじゃん。え、断られたよ、先生。3回くらい断られてる。え、それ前でしょ。最近は特になんか言われてなくない？え、それは3回断ったからじゃん。断るから嫌なんだと思ってさ、控えていたんじゃん。もしかして、あ、なるほどね。いいのか？え、でも何すんの？絵描く？絵描くの遅いんだもん。絵描いてまたさ、なんか変な、なんか虚無のね、虚無空間で一緒に水曜どうでしょうみたいな会話しようよ。だって虚無になっちゃうじゃん。なる、うん、虚無になる、なります。そう、やることないじゃん、私たちさ。え、なんかそんな倦怠期みたいなさ。やめてくださいよ、ちょっと待って。コメントから、あ、モンハンって声がね、あえますよ、モンハンって声が。あー、モンハンか。どうすか？
モンハンだったらでもさ、はい、ホロライブの子と一緒にやってるのをさ、見たいじゃない？でも、ルルド先生の声も聞きたいって人やっぱいるじゃないですか？ほら、今いますからね。いや、それは忖度でしょ。やっぱ空気読んでんだって。なんでそんなさ、なんでそんなちょっとさ、でもたまにこうやってさ、やっぱさ、普段見られないルルドが現れるっていうのが、うん、やっぱ嬉しいから。なるほどね。たまに、ね、たまにだったらこう、スパイスとして。スパイス、そうだよ。あ、やっぱね、ルル先生ピリッとね、スパイスの効いた性格してますからね。ピリッと性格の性格だとピリッスパイス効いちゃダメじゃない。いや、いい意味で。あ、いい意味で、うん、いい意味でってつけたらいいと思ってるでしょ。いや、なんでそんなさ、卑屈なんすか。どうしたんですか。なんか自信なさげですね。いや、そん、うん、自信はないかも。もう褒めてほしい。大好きだよ、ルルド。あ、あじゃないですよ。あじゃないですよ。でもどうせ他の子にも言ってるんでしょ。言ってるよ。じゃあやだよ。わかんない、言うなよ。そんないらない、上辺だけの言葉なんて。上辺じゃない。いらないよ。本当に好きなんだって。本当に好きだよ。でも他の子にもいっぱい言ってるでしょ、100人ぐらいに。100人も言ってない。5人ぐらい。あ、5人ならいっか、じゃあ。あれ結構、ルルン先生、友達できましたか？友達はあんまり。ああ。うん。いや、でも私、マリーちゃんがいればいいよ。あ、いいんですか、船長だけで、友達。うん、もちろん、私、本当に好きだから、うん、マリーちゃんのこと。本当？どういうところが？うん、面白い。あ、面白い。そうかな？面白い。顔が可愛い。あ、顔、まあ顔はね、うん、自信あり。声も可愛い。そんなルルド先生みたいな萌え声に言われちゃったらばね、え、ちょっと負けました、参りましたって感じですけどね。割とさ、あとさ、ガチで好きなとこ言ってもいい？どこですか。なんだろう。なんかさ、はい。あ、なに？なに、ちょっと待って、気になる、なに。あ、でも、じゃあもうガチで好きなとこは、はい、私より年上なのに、私より背が小さくて、おっぱいがマジででかいじゃん。そうですね。そう、そのアンバランス感が可愛い。なるほど。そう、私より年上なのに、私より背が小さい女がすごい好き。あれ、ちょっと待って、でもルルド先生ってめっちゃ小さくなかったっけ。私、そんなでかいよ。いや、めっちゃ小さかったよな。ちょっと待って。いや、でかいよ。いや、小さいだろ。でもマリンちゃんよりはでかいよ。もう、どんぐりの背比べなんだよな。大して変わんないって、マジで。いや、君よりはマジででかいよ。身長いくつですか？私、175。ねえ、なんでそんなすぐバレる嘘ついちゃうの？あ、ごめん、175はさすがに嘘。あ、本当は？うん、本当は168。いや、ないだろ、そんなにないだろ、絶対。これは嘘ですよね、皆さん。はい、嘘ですね。いや、168。はい、嘘ですね。まあ、そういうことにね、しといてあげてください。これはね、彼女の見栄なんで。うん。ちょっと、そんなすんってならないで。でも、マリンちゃんより大きいでしょ？いや。あ、まあ、でも、小さい方から見ると、なんか、うん、あんまりわかんないっていうね。でもおっぱいは間違いなく船長の方が大きいですね。まあそれはそうよ。今まで会ってきた人の中で、はいはい、2番目くらいでかいと思う。あ、そんなに？そんな言っちゃう？うん、船長ホロライブ入ったらホロライブ巨乳多すぎてさ、なんか霞むんだけど自分のおっぱいが、あれ私って大きかったよなってさ、自信なくした。ちょっとあれ、なんかみんなでかっ、あれ船長でかいはずなんだけど、あれってなったんだよね。あ、そうなんだ。いや、でもめっちゃでかくない？しかもなんか、うん、ね、痩せてるし。なんか、痩せてます？比較的わかんない。でも最後に会ったの、うん、結構前だからな。わかんない、忘れたわ。そうですね。まあでも、まあまあ、でもね、このムチムチボディも結構需要あるんで、うん、そう、うん、いいっすよね。めっちゃいい。またね、ルルド先生ギュッてしたい。
え、してほしい。あの、今本当にギュってされたい。あの、本当に本当に今本気の人肌恋しい。本当、会おうよ。抱きしめられたい、マジで。会おうよ、うん、なんか泊まりおいでよ。あ、いいんですか。うん、猫いるよ、ね、猫。あ、猫いる。船長、猫アレルギーですけど。あじゃあ、じゃあ行くわ。え、でも逆に逆にね、うん、逆になんだけど、うん、猫アレルギーだけど猫好きだから全然行きますよ。あ、じゃあおいで。いいですね。そう、行きますよ、行きますよ。今度じゃあ行ってね、うん、ちょっとなんだろう、なんかこの寂しさをね埋めてもらおう。うん、私が埋める。ほんと？マリンちゃんの穴を。やめて。やめて、なんか変な意味じゃ、変な意味じゃない。うん、変な意味じゃないよ。あ、なるほどね。心のね。あ、心の穴ね。心のね、うん、それほんと埋めてほしいですね、うん、実際問題ね、うん、船長ね、ルルド先生がね、マジロックンロールだなと思ったことがあって、うん、だいぶ前に、うん、一緒にいるときになんか、ルルド先生がなんか船長にね、質問してきたんですよ。これってさ、なんとかかんとかみたいな聞いてきて、うんうん、船長が、あーそれね、なんとかかんとかで、なんとかかんとかでさ、なんとかかんとかで、うんうんうんって言って、なんだよねって言ったら、うん、ルルド先生に無視されて、えっとって見たら携帯いじって聞いてなかったんですよ。うん、え、ごめん。お前自分から聞いといて聞いてねえのかよと思って。それちょっとごめん、ルルドロックンロールエピソード。お、何も覚えてない。ロックンロールエピソードですね。こういうとこでちょっとね、スパイスの効いてるところがね、逆に船長はこういうなんかね、自由な女に振り回されるのもね、うん、悪かないぜと思ってるんで、うんうんうん、逆にね、ちょっと性癖に刺さりましたね。ま、かけらも覚えてないや、これ。かけらも覚えてないよ、ちょっとさ、言い過ぎじゃないですか、うん、かけらもさ、うん、ごめん、かけらは覚えとけよ。かけらは覚えてる、覚えてる。覚えてないね、うん、まあ、いい、うんうん、いいよ、いいよ、いいよ。ありがとう。ちょっとね、です、うん、うん、なになに。え、私のこと好きじゃね？え？そんな結構前のこと覚えてるって好きなんじゃない？覚えてますよ。え、他にも、あの、覚えてるよ、ルルドのこといっぱい。そんな些細な思い出覚えてるなんて、私、うん、ぶっちゃけおっぱいしか覚えてないもん。え？それもどうなんだ、マジで。それもやばいな。え、でも船長は、あ、なんか、はい、コンビニでさ、うん、何？あ、ごめん、別の人かもしんない。ねえ、もうさぁ。ねえ、なんでそんな冷めてんの？お前、ロックンロールすぎだろ。コンビニでなんか飲み物買ってくれたのってマリンちゃんだっけ？いや、違いますね。コンビニ…あ、じゃあそれ違う人だわ。ルルドとのコンビニエピソードは、ルルドがコンビニで、え、なんかここにつけるはずのリボンつけるためのあの安全ピン忘れてきたんだって言ってたから、一緒に探してあげたことくらいですね。それ覚えてるかも。覚えてる。うん、続けば思い出すね。うん、安全ピンは覚えてるかも。うんうんうん。でもやっぱあの、はい、奥底の私の、うん、はいはい、心の奥底の宝箱に、宝箱大事にしま、しまってあんだ。なんかいい風にさ、ただ忘れてるだけのくせによ。いい風に言ってんな。そんなこと、いや、なんか二人のやっぱ思い出は、はいはい、やっぱ大事にね、はい、こう漏らさないように、うん、こうギュッと、うんうん、ギュッとあの閉じ込めてあるんだって。なんかもういいかな。もういいかな、ちょっと。いや、新しい思い出作ってこう、これから。あ、そうだね。ね。もっと遊んでほしいよ、寂しい。あ、そうだ、友達いないんだった。うん、友達いないからね、遊んであげないと一人ぼっちだもんな、ルルドは。そうだね。うん、あんま構ってくれないから寂しいよ。いやー、でもなんかそんな言うけどさ、でもルルド側もさ、こっちにさアピールしてこないじゃん、うん、え、チャットしてるじゃん。え、めっちゃたまにじゃん。え、だって忙しいのかなと思って。こないだとかもさ、めっちゃさ、これ言っていいのかな、なんだそれみたいな、チャットあのルルドの絵が勝手に使われてる。エッチな。あ、なんかさ、そう、そういう、うん、なんか、ね、うん、話題ができた時は、うんうん、チャットできる。あね、今何してる、うん、みたいなのは、やっぱなんか忙しいかなと思って、うん、
そう、なんか送りたいけど送れないんだよ。あーでもこっちも逆にね、やっぱルルド先生はお忙しいだろうなって思っちゃっていけないとこありますけどね、うん、え、なんでルルド先生なの？え、二人の時はもっと普通に呼んでるじゃん。いや、なんかいきなりこう、ほら、あの配信上でさ、やっぱさ、ルルド先生はルルド先生ってみんな思ってるのに、せちょいきなり慣れ慣れしくしてたらちょっとさ、え、こいつどういう、うん、みたいな、なんでその彼女、そのさ、めんどくさい彼女みたいなムーブなんですか？あ、なんか建前の方が大事なんだ。ちょ、待って そうなんだ、うん、いや、ルル、ルルニャン、おお。お、そう、そう、てすごい汗かいてきた、照れちゃう。ルルニャンって言ってるじゃん、2人の時はさ。言ってますね、最近はルルニャスですね。あ、最近ルルニャスだね。うん、なんでルルニャスなの？え、ル、ルルド、ルルニャン、ルルニャスですよ。強化されてって、ルルニャスより強い。え、ルルニャス、え、なんか、ニャス、そのうち多分ニャスとかになってきますね。あー、ニャス、いいよ全然。長いもんな、なんか私もさ、マリンちゃんってさ、はい、長いからさ、あ、なんか作るの？なんか、はい、あだ名つけて、つけ、よ、つけたい。え、何する？いいよ、つけて。何がいい？え、こっちに聞くの？こっちがじゃあルルニャスだから、マリニャス？マリニャスにする？マリニャスにすっか。マリニャス。初めて言われた、マリニャスって。マリンちゃんってちょっと長いんだよね、なんか、ま、普通だけどな。あ、じゃあいいよ。ちょっと待って、ごめんなさい、ごめんなさい。いいよ、マリンちゃんって呼ぶから。いやいやいや、マリンやマリンさんでいいわ。距離開けてきたね。いや、じゃあ船長もじゃあルルト先生って呼ぶかな。ホショウさん。名字？ホショウさんは離れすぎじゃん。いやいや、ルルド先生。あ、ホショウさん、なんかさ、寂しくない、この距離感、いいの？うん、寂しい。あら、でもマリニャス？ルルニャス？あ、ちょっといいんじゃない？いいか、これでいけますか、うん、絶対忘れてそうだけど、うん、確かにね、次話した時、うん、ね、絶対普通に呼んできそう、マリンちゃん、マリンちゃんね、言ってきそうです ね、ルルニャス、ごめんね、急に呼び出して。うん、うん。あ、なんだ、ルルド、ルルニャンじゃん、ルルニャン、ダメダメ、船長もう声カスカスだから、もう無理、もう生きてる価値ない、もう死ぬ、もう死ぬ、ちょっと待って、ルルニャンと喋ろう、ルルニャンがいたんで喋ろうと思います。スパちゃん見なさい、しんいきなり突る。いや、ちょっと船長ね、もうちょっとヘラったからね、うん、ルルニャンに癒されようかなと思いました。自由か、いいの、もうスパチ読みだからいいの、自由で、まあ、出ないんだけど出てよう、ふえん、つらい、首かゆい、死ぬかも。ルルニャン、もうダメだ、もう助けてよ、声カスカスやねん。カスカスじゃないよ。カスカスだよ。カスカスじゃん。可愛くないよ。カスカスじゃん。だめ、可愛いよ。大丈夫。可愛くない。可愛くない。急にびっくりしたんだけど。え、なんでだって今。もうコメントしてくれた、あれ偽物もしかして、あれ、いやコメントしてくれた、いやいやいや、ゴロゴロ しながら見てて、あ、そうなんだね、パソコンつけてなかった、うん、あ、そっか、じゃあ船長のためにつけてくれたんだね。うん、うん、ね、辛い、もう嫌だ、生きた、生きるの辛い、もうどうしな、大丈夫だよ。大丈夫かな、いや、可愛いよ。え、可愛いかな、一緒に住む、え一緒に住むの？うん、よしよししてあげる。ちょっと笑ってんじゃねえかよ。ルルニャン、でも一緒に住んだらどうせさ、マリンちゃんの、うん、なんか夜中に配信うるさいから、ちょっとやっぱ別々に住まないって言いそう。ねえ。え、す、え、す。大丈夫だよ。ほんと？ほんと？ほんとに？うん。
大事にしてくれる？うん、大事にする。なんか軽いな。ルルニャン、今日お慰めに来てくれたんでしょ？いや、そういうわけじゃない。なんか、YouTube 見てたら、うん、配信してたから見てて、うん、なんか、ペラってったから可愛いなと思って。一応、慰める気持ちはなかった。あ、ペラってるのが可愛いんだ。そう。え、じゃあ元気な時は？元気な時はこうバカにしてくるじゃん。あ、友達いないじゃん。だっていないじゃん。だって私はいるけどさ。だっていないでした。いないんだもん、だってルルの友達。いや、いるよ。いるよ。え、二人くらいでしょ？いや、少ない。そんなさ、もっといるよ。もっといる。うん。あ、なんかさ、こう、うん、コミュ障みたいな感じでさ、うん、バカにしてくるじゃん。なんか今日弱ってるからちょっと可愛い。あ、よしよし。ルルニャン。ルルニャン。よしよし。あ、癒されてきた、ちょっと。あ、本当に。元気出てきたわ。よしよし。でも、うん、これからもずっともだよ。うん、ずっともだよね。なにずっともじゃない可能性ある？うん。うんじゃない。うんじゃないよ。ルルニャス、うちら、うん、ね、何年の付き合いだと思ってんの？そうだよね、50年ぐらい。ババアじゃねえかよ。なあ、50歳説出ちゃうでしょ。やめてね。あれ、うん、あ、ちょっと、そっか、ごめん、うん、17歳だもんね。ちょ、なんかそれさ、設定の年齢層だったねみたいなさ、言い方やめようよ。いやいやいや、うん、17年しか生きてないもんね。そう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 、うんうんうん、そう。なんか、マリンちゃんの1年は通常の人間の3、4年ぐらいでしょ。そうなってくると、年がさ、だいぶさ、違くなってきちゃう。なんか猫みたいな感じ。ルルド、あれ、慰めに来た。あれ、慰めに来てくれた。あれ？あれ？うん、あ、よしよしよし。あ、なんでなんで、なんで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 。ありがとね。なんでなんで、うん。ありがとね。声ガラガラだけど、今日から船長、ルルドの声にするわ。声帯。ガラガラじゃないよ。ガラガラだよ。え、かわいいよ。そうかな、え、そうかな、うん、かわいいかな。かわいい、うん、かわいい。ふん、よしよしよし。え、でもさ、でもルルニャンの方がかわいいよ。いや、それは好みだよ。今噛んだ、ちょっと。好みだよ。噛んじゃった。好みだよ。え、船長はルルニャンの、うん、ルルニャンの声になったら人気出ちゃうってコメントあったんだけど、まるで今がその声がデバフで人気に歯止めがかかってるみたいな言い方やめろよ。辛辣な。誰の声が出番だよ。やめてあげて、今日は優しくしてあげて。そうだよ、そうだよ。確かにエゴサとかすると、うん、マリン先生声が無理ってよく見るけど。え、マジかよ。よく見る。やっぱ声出番かも。めちゃくちゃ好きだよ。うん。まあでもさ、うん、メロンって美味しいじゃん。でもさ、メロンが嫌いな人もいるからさ。うん、うん、しょうがないよね、それは。いちごが嫌いな人だけど、いちご好きだけどさ。え、じゃあさ、ルルニャンの声がさ、無理な人いるかな？いや、そりゃいるよ。え、君たち、ルルニャンの声無理？どう？ちょっと、なんかキンキンしてるしね。なんかもうちょっとさ、こう、癒しボイスになりたい。好き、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 それはいない、大好き、好き、かわいい。すこ、船長より好き。愛してる。なるほどね。可愛すぎて無理。船長の、船長より可愛い。あー、よしよし、よしよし、いじめないで。マリンちゃんをいじめないで。はい、ルルドがね、船長守ってます。世界一可愛いよね。言っとくけど、船長のこといじめたらルルドがボコすんだが。ボコすよ。許さねえ。倒してくれるんだもんね。うん、ボコボコにする。いじめたやつ来た。優しい子いないの？他に。いじめたやつコメントにいた。ルルニャン、倒して。おぉ、おら。
から。もう負けた、こりゃ強い。いや、バックにルルドいる。そう、地元じゃやっぱちょっと、うんうん、あれだったからね。あれだったんだ。そう、あれだったから。で、これからルルドがバックにいることを盾にしてていい？いいよ。分かった、じゃん。うん、私のバックにもやっぱあれついてるからね。あれって何？誰？あれ、誰ついてんの？あれがついてるから。いや、最強だから、負けねえ。じゃあちょっと今後さ、コメントでいじめられたらさ、は？センちゃんのバッグにはルルドがついてるし、うん、ルルドのバッグにはあれがついてるんだからって言って、いいよいいよ、勝つね、じゃん。うんうん、ありがとね。うん、ありがとね。また喋ろうね。また喋ろう。今度コラボしよう、普通にコラボ。あ、そうだね。ね、しようね。何もそういうことないけどね。なんかある、なんかあるよ。なんかあるはず。ちょっとコメントで意見、募集しとくわ。わかった。ね、うん。じゃあ、ルールにゃん、あれによろしく言っといてね。わかった、言っとくわ。で、マリンにもよろしくお願いします。頼れるな。じゃあ、口聞いとくわ。ありがとう。うん、じゃあね。じゃあね。バイバイ。バイバイ。はい。以上、ルルドでした。